はい、昨日は雨で今日は天気が良くなった九州地方ですけど、こちらの緑の G のに、先日ワコーズのパワーエアコンプラスを投入して、温度を測ってみたら、エアコンの吹き出し口が10度まで10度を指していました。嫁 G のは何度まで冷えるんだろうということで、自分のエンジンを10分ほどかけてみたんですけど、こちらは15度。これで、まず最初に見なくちゃいけないのがこちら。2019年の6月17日にボアエアコン入れてるんですよね。コンデンサーで強制的にファンで冷やして、だから、アイドリングの時より走行中の方が冷えるとは思うんですけど、そこを、水で冷却、水かけてみると温度は変わるのかな。自分の単純な考え、空冷より水冷の方が効くのかなと思って、ちょっと水をここにこうやってかけて2、3分経ったんですけど、1、2度下がりました。水をかけて下がって、針もちょっとこう移動触れるような感じで変わりましたんで、2度ぐらいはやっぱり針が下がってきたんで、コンデンサーに水をかけるだけで2度ぐらいやっぱり下がりますね。であれから10分15分いろんなエアコンの段取りしてたんですけど、戻りましたね。15度に14度から13度だったのがやっぱり15度に戻りました。15度冷えてる状態。はい、マニホールドゲージをつないでみました。ゲージの上ではちょうどいい入りすぎぐらいある感じで針が立しています。で、あとはコンマ2の高圧は 1.2 ぐらい足してます。で、この気になっているのが泡がたまってエアコンのガスの量が減ってるみたいな感じをしているので、ちょっとゲージはこれは汎用品で何にでも合うこの温度によってこう動かしたりできて、この適正と不適正、車によってやっぱりガスの量も違うとも圧のも違うと思うんで、ちょっとエアコンガスをこの覗き窓から泡がなくなるぐらいまで入れて温度がどうなるか試してみたいと思います。
はい、今、のぞきので泡が出ない状態が割れてるので、今、出てますね。空ぶかししたんでちょっと泡が今、泡がない状態で、高圧がちょっと入りすぎをさしてるんですけど、低圧側はまだまだこれ良くないですよね。これで、ガス管 200g の半分ぐらい 100g ぐらい今入れた状態なので、これでちょっと様子を見てみます。温度の変化があるかどうか。また3度ぐらい、2、3度、もう15度よりは下回ってます。もうガスを補充した時点で針がずーっと下がってきて2、3度冷え始めました。今13度ぐらい。ガスが足りなかったんですね。ガスを補充、この車はガス補充が正解だったかもしれないですね。パワーエアコンプラスは去年入れてますんで、まあこれでちょっと今年の夏は乗り切れればいいかなと思います。はい、バキュームホース、ここにバキュームホース、エアクリーナーのベントのところに擦れてこう切れそうになってるんで、バキュームホースを交換していきたいと思います。それで、買ってあるのがシリコンホース、ゴムホースじゃなくて、ゴムだと硬くなってしまうんで、シリコンホースに全部変えるようにし、これ赤とか青もあるんですけど、僕は黒が好きなんで黒のシリコンホース、まあ見た目は変えた気が全然変わらないような感じになるんですけど、黒に変えていきたいと思います。今外したのと同じ長さでカットする。裏側もやっていきます。これ間違わないようにこういう感じでつけてもらわないとダメです。これ一方通行になってるんで、片方には吸うけど片方逆流しないように中にバルブがついてるんで、
ここ交換して、これをシリコンホースですねと、この裏側これも交換しました。今5分ぐらいドライブしてきたんですけど、12度ぐらいになりました。はい、今ちょっとホームセンターまで行って帰ってきたんですけど、今11度から2度の間だ